武田塾高田の参考書だけで合格点を取る方法。今回は2017年宮崎大学の生物の勉強方法について話していきたいと思います。宮崎大学の生物、試験時間は90分間で、配点は学部によって200点から250点と変わってきます。大問構成は全部で4題出題されています。宮崎大学の生物は他の国公立大学と比較して、知識を試す問題が多く出題されています。なので記述や論述、計算、実験考察問題とかではなく、単純に用語や語句を正確に暗記できているかどうかを試す傾向にありますので、宮崎大学で生物を使う方はそういったところを意識して、用語を正確に暗記していく対策に重点を置いて勉強を進めていってください。具体的な対策方法としては、まず生物の必修整理ノートに取り組んでください。生物の必修整理ノートは生物で覚えるべき用語や語句がまとまった問題集となっています。これをやった後に生物基本徹底48で生物でよく出る問題パターンを演習し、最終的には国公立標準問題集キャンパスで生物の練習を行ってください。宮崎大学では一部描写問題、図を書く問題が出題されています。そういったところもキャンパスに一部収録されている問題で対応できますので、キャンパスで演習をしていくようにしましょう。最後は過去問演習の中で宮崎大学の生物の傾向に合わせて対策を進めていってください。今回は以上です。